空港の周りって、高度も決まってるし、常習経路って言うんだけど、空港の滑走路を中心にぐるっと回ってきて、降りるときって、もう本当に飛行ルートが決まってるね。だけど、上がっちゃったら俺たちナビもないわけよ。なので、そこはもう、空から見える地形。次はあの交差点を目指して、次はあそこの屋根を目指して、次アンテナ目指してっていう形で、ルートを取りながらぐるっと回っていく。もう経路はね、すっごいきっちり決まってる。